いちさんがね、どうせダメプレス、トミーさんこれは頑張れね、我慢してください、頑張ってください。このね、もっと我慢できない位置とかいう気違いにね、なんとかしてください。でも画面を見ない実況はね、相変わらずですね。キーチですね。まあアイスクリームの美味しい店ですね、キーチというか。まあね、略してるということでね、ちょっとね、食べ強いようなんでね、あれですね、アイスの美味しいキーチということで、キーチさんは今日も、あれですね、外食から何もできない。ブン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 、トミーさんがキーチだね。さらに2個たまりますね、もうちょいで。はい、ぶってきて、はい、サガーサンダーで KO。一さん頑張ってくださいね。このまま終わってしまう理由がブンブンしてきましたんでね。さあ、北斗のハンさん、さあ、コンボができない。そこで投げ。さあ、よくできる立ち合いキックから、さあ、大勝負ですね。さあ、ピオルところは、ここで、これで、ピオルも解消で、なんのその、大きな目は、さあ、めくらない。さあ、追撃ですね、大勝利。あ、コンボ入れない。あ、コパコパ勝利入れて、さあ、大勝利、まだ一発。大きい攻めは、さあ、第3弾呼んで、弱勝利です。中ですね、中勝利で KO。さあ、このね、ね、さあ、アイス効果で、キーチさんが稼ぎ始めた、いつ星マークっていうのがね、ここね、なかなかね、問題なんですけどね。さあ、魔法の大キックがブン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 。こいつで、さあ、めくりギルドはできなかった。まあ、しょうがないね。ボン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 、そう踏まって、さあ、美味しい。何もしてないね、この人死んでいく。さあ、今のフェイントからの投げが、グラブミスですね。まあ、めくってない表かな、今のはどっちかわかんないですね。やってる本人に来たね。ボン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 。さあ、今日フェイントかけて、そこパーから、さあ、ウルコンが死なないぞ。さあ、ウルコンワンチャンにどっちも死ぬ。第3弾はミスター、次は打って、欲望昇竜で KO。 さあ、次はですね、やる大会さんと、タイさんですね。タイさん、ネズミ先輩、ネズミ先輩、タバコ吸って早く死んでください。またボタンやろうですか。さあ、相変わらずゲーム中全く声をかけてくれないタイさん、冷たいところですね、このボタンやろう。あ、言いたかっただけですね、すみません。そんなわけですね、一体ですね、アダリナさんっていうね、かつて強かった人がいるんですけども、まあ、初戦レガでしたね。まあ、もうちょっとね、頑張っていただければアダリナさんもなんとかできると思うんですけども、だからハドウケン。まあ、舞台裏がトトと勝つんでしょうから。さあ、今よくできますね。さすが、この舞台裏のシャラミー。さあ、レベル2じゃない。素晴らしい。さあ、登り、大パンチ、パン、素晴らしいコンボで、セミが減らしてくる。さあ、隣の本当の、兄貴の方が、わめいてます。ね。兄貴はね、今ね、ピクピクしながらやってますんでね、その辺は、モミーさんが、この大会を忘れて、普通に、ドロンジョ様で遊んでおりますね。まあ、ドロンジョ様がね、いい感じでやったんですけど、ベタヤロは、ベタヤロに勝ってます。さあ、終わってます。あわり、屈伸ですね。まあね、アドリナさんはほんの過去の人になり下がりましたんでね、僕は過去じゃないですからね、かつての世界中ですからね、息子が出た時に、トイさんな、昔全員死だったんだよって言いたかっただけなんですけども、そのためにな、まあそんな去っちゃったみたいなね、まあそんな感じなんですけども、そんな感じ。さあ、中央支配はよくできる。さあ、何がしたかったか、ちょっと早かった。3程度しないで2枚捨て。まあ、噛み合ってなさすぎて笑いますね、この時期にしてます。
アザリアナさんの法則、EX と最後で腰削って、ビビって立ってると。さすがアザリアナさんですね。竜巻が当たらないで、はい、新舞台の終了ですね。またかじゃん。さあ、キチさん、お前だよ、お前。連載連載。キチガイさんと、イチさんですね。これどっちが受けなんですか？あ、どっちがキチガイなんですか？あー、タイさんが、誰かの方を見てどっちが方がキチガイかの教えてくれました。そうね、二人しかいないんで、タイさんが指さしちゃってことは誰か、あー、まあね、そういう振らないことに言っておきましょう。まあ、あれですか、どの辺があれですか、有利ですかね。龍拳はどっちが有利ですかね。あ、ゴミの高い有利か。そうですね。さあ、愛が故に愛の戦い。さあ、呪いといえば呪いだ。舞台野郎と舞台野郎の戦い。キーツさんと舞台野郎ですね。まあ、一言言って、まあ、さあ、岸ですね、こいつら。いつもの勝利権だけは出る、舞台野郎は勝利権が出ない。やっぱ名前が悪いんでしょうね。と勝利を打って、さあ、大きい攻めは、あえて移動内で。新しいですね。さあ、竜巻を打って、はい、グラッドグラッド、さあ、大きい攻めは、弱勝利、さあ、2回目、3回目は、さあ、勝利、分かってますね。それでは、いつかな、これがね、戦わろうというね、そういう戦いですからね。さあ、どうやって、そう、セミングでいって、そう、強気にも進んでいく。さあ、5番、大番、さあ、今ね、できるこのコンボですね。さあ、波動、そろそろピオリかな。さあ、ピオリが回復する前に、ね、殴り合い。さあ、投げ、強気投げ、3回目は、さあ、裏回り、竜巻が当たって、波動拳。さあ、昇竜拳が漏れて、さあ、メスって終了です。さすが、舞台のですね、コンボだけは一品ですね。疲れてきましたね。裏に立ちっぱなしというのもね、なかなかね、疲れるんですけども。まあ、ここですね、僕の大好きなアザリアナさんが、本田に殺される姿を見ながら、ですね、熱い戦いを見ましょう。さあ、イラストで勝負ができるぞ。さあ、ダイオスから入れて、さあ、ワンチェスタジオまでは、さあ、ぶっ放してきたのは1。勝利券。さあ、メスを切って、はい、お疲れ様でした。はい、D ブロックも決めですね。ロビンさん横だったよね。横だよね。ジェインチガイソンがパンピーで、エロイラジンパイソンがツービーですね。お前が